地下鉄くん走ります。作、川田舞子。札幌の地面の下、地下鉄くんは走ります。今日もたくさんお客さんを乗せて、あっちへ555、こっちへ555。次は札幌、札幌。降り口は右側に変わります。ある朝、もぐらさんが駅にやってきました。やあ、地下鉄くん。私は今日から人間になったんだ。これからお仕事に行くんだよ。え？じゃあもしかして地面の上へ行くの？と地下鉄くんが聞きました。ああ、もちろんさ。地下鉄くんから降りたら、地面の上へ行って、しでんちゃんに乗り換えるんだ。しでんちゃんって誰？地面の上へ行くのは少し怖い地下鉄くん。でもしでんちゃんに会ってみたくてたまりません。どこか出口はないかと探します。暖かい風が吹く方へ行ってみると、そこには怪しいシェルターがありました。ここから地面の上へ行けるかもしれない。地下鉄くんは光に向かって力いっぱい走りました。すると地下鉄くんの体がふわっと浮いて、スポポポポポポーンと地面の上の、まだ上の青い空に飛び出しました。わーい、地面の上だ。初めて見るものばかりの世界。地下鉄くんは飛び回ります。夢中で飛んでいたら、少し遠くまで来てしまいました。地面の上はまだまだ広いな。地下鉄くんがご機嫌で飛んでいると、銀色でつるっとした子が話しかけてきました。やあ、地下鉄くん、どこへ行くの？そう言われて思い出しました。そうだ、しでんちゃんに会いに行くところだったんだ。おーい、しでんちゃん。大きな声で呼んでも返事はありません。探し回っていると、赤くてすらっとした子が話しかけてきました。やあ、地下鉄くん。しでんちゃんは公園の近くにいるよ。ドキドキワクワク、地下鉄くんは公園に行きました。公園では誰かがこんな話をしています。地下鉄くんがいなくなったんだって。さっき空を飛んでいたのを見たよ。きっと宇宙に行ったに違いない。わあ、どうしよう。困ってしまった地下鉄くん。のり巻きみたいな滑り台の後ろに隠れました。ふと耳を澄ますと、なんだか懐かしい音が聞こえてきました。ガタンゴトーン、ガタンゴトーン。ん？なんだろう。地下鉄くんは音のする方へ行きます。すると、じゃじゃーん、私しでんちゃん。突然かわいい電車が現れました。わーい、しでんちゃん、やっと会えた。地下鉄くんはうれしくて思わずダンシング。私もうれしい、としでんちゃんも歌いながらダンシング。札幌最高、ポポッポ。一緒に踊ろう、ポポッポ。とてもノリノリな歌だったので、二人はいっぱい歌って、いっぱい踊りました。しばらくして、二人のところに、もぐらさんがやってきました。おーい、そろそろ私帰りたいんだけど。
はっとした地下鉄くん。そうだ、みんなを乗せて走らなきゃ。いつの間にか空は夕焼け色。みんなお家に帰る時間です。地下鉄くんは、自然ちゃんにさよならを言って、地面の下に帰りました。暗闇の中、ライトをピカッと光らせて、地下鉄くんが言いました。僕はやっぱり地面の下を走らないとね。ああ、あずましい。もぐらさんがあくびをしながら言いました。また地面の上に行きたくなったら、私に教えてくださいな。帰る時間になったら迎えに行ってあげるから。地下鉄くんは、次に自然ちゃんに会いに行くのが楽しみになりました。今日も地下鉄くんは走ります。働く人、勉強する人、遊びに行く人、お買い物に行く人、誰かに会いに行く人、いろいろな人を乗せて、あっちへゴゴゴー、こっちへゴゴゴー。札幌の町から町へ走ります。おしまい。